もうすぐ上上がってくるわけなんね。オレンジのあれで今8号のところにいるから、もうすぐ上上がってくる。あ、ギリ。わかった。あ、あれね、上上がってるよね。ここだ、ここかな。
心ですね。ハクビシンも雑食なのでとかいろいろ食べるんですけど、ここではお野菜とか果物を中心にあげてます。好みとしては、柔らかくて甘いものが好きなので、そういった動物質のものよりは果実とか果物とかの方が彼らは好きみたいです。ここであげてる餌で一番好きなのはさつまいもですね。ふかしたさつまいもをここであげています。横から見てもらったら、ハクビシンの毛の質感とかがすごくよくわかるので、観察したい方はぜひこちらの方のここで観察してみてください。